もうめんどくさくなので、はい。さあ、というわけでですね、本日はですね、エントリーネームがいたという設定なの鬼平さんでございます。はい。さあ、鬼平号機対、ひずみコーディですね。さあ、最近ちょっと練習中という、さあ、ひずみコーディ。さあ本日のアシュランはですね、参加10名ということでキャラクターはいいですよ。コーディー、ゴーキ、バーディー、リュウ、リュウ、ケン、タルシム、ホンナ、ソトコ、サクラということで、さあキャラクターがいっぱいおります。いいですね、あの03の強キャラたちが一通りいますね。まあこれでなんかね、まあもう一キャラぐらいして、ソトムかバルログぐらいがいるとですね、本当にまあ10名って感じになりますが、あー最後は石。さあまずはひずみコーディが1ラウンド。さあ本日10名総当たりの予選リーグだと1人9試合でモリモリやらないと、あの後ろのウルフォーの大会に影響が出るので、はい、頑張っていきたいと思います。まずはですね、予選の、10人総当たりリーグですね、上位、4人までに頑張って入ってください。上位4人です。今日は厳しいですよ、結構。ゼロ勝ったのはひずみコーディ。はい、では佐々平さん、さあ2日で勝ったのが、サムエですね。はい、ではクマさんと僕やりましょう。はい、もうポテトを強くしたね。はい、最初はグーだけ。はい、さあでは状態ですね。ワンピガーがサムエリュウですね。ツーピガーはグチリュウ。さあワンピガーがサムエですね。でツーピガーが濃い方がグチリュウですね。
さあ、20で勝ったのが六甲剣ですね。六甲剣がこの辺ですけど、はい、では行きましょう。はい、ではではキノコさんと六甲剣さんやりましょうか。はい、キノコ六甲剣、はい、しかし、プチリュウが2-1ですね。プッチが2-1で勝利。はい、では、鬼平さんとサムエさんお願いします。鬼平さんとサムエさんで、僕とヒズミの一番ここでやると、はい、最初はグー、ジャンケン、はい、マーキーが、はい、真ん中で、鬼平サムエお願いします。はい、では六甲剣さんとクマさん行きましょう。はい、六甲剣さんとクマさん、はい、六甲剣さんとクマさん、はい、クマさん、はい、で鬼平サザヘをやりましょう。はい、鬼平さんとサザヘさん、はい、一番奥の兄弟でお願いします。
なる。あーとあー届いた、届きました。21勝ったのは乗り事。さてと勝ったのは押し切り以上。2-0 でソドムの勝利。まあソドムが2-0。はい、では泉さんとロッコさん、はい、泉さんとロッコさん、はい、で僕と3名をやりましょう。はい、最初はグーじゃんけんほい。富士山クマさんやりましょう。はい、富士山クマさん、はい、はい、あー動画映えしますね。動画映え、動画映え。さあ動画映えしました。キノコ21。
はい、クマ、クマフチはどっち勝った？21でフチ。はい、では鬼兵さんとクマさん、はい、鬼兵さんとクマさん、はい、じゃあキノコさんとサメさん行きましょうか。はい、キノコさんとサメさん、はい、さあ 2-0 で勝ったのはホンダ。叩き潰してやるぜ。Let's play! Go for pro! さあ、以上だよ。さあ、フチ流対ロコーケン、さあ、ローグ対決。さあ、いいですね。19年前から変わらない箱よりも。まずはロコケン、ミラーの面。はい、さあ、ここも決まってますね。勝ったのが、2-0 で3回のヒット。はい、いける、まだいける。さあ、2-0で6貢献。
では僕と鬼兵やりましょうか。はい、鬼兵さんと僕で、はい、最初はグーなんで、ほい、サザヘさんとクマさん行きましょう。サザヘさんとクマさん、はい、はい、さあ2-0で6攻撃。はい、鬼兵さんと6攻撃さんをじゃあやりましょう。はい、筐体はさあクマソロみたい。さあ朝下手ですね。
終わりましたね。1で3名ですね。3名じゃあ、ひずみさんとくまさん行きましょう。はい、ひずみさんとくまさん。はい、ひずみさんとくまさん。はい、で、僕と六甲剣をやりましょう。はい、最初はグー、ザッケー、はい、ここでしょ、はい、ここでしょ、はい、さあ鬼武装は鬼武装対さあ鬼兵は1ラウンドずつタイムオーバータイムオーバーなんですね。そら長いはずだ。終わえらい終わんと遅いなと思ったら、さあ熊ほど無罪あーと、まずはエーパーを通していったのはバーディー。
しで落ち兵の勝利。はい、では、最後僕とフッチが残ってますね。開催賞はウェイジャッジを5位。鬼兵も4敗で、鬼武装も4敗、これ3人計算してないから。はい、というわけで、さあ、ヒズミが、あ、じゃあ、キノコが、あ、鬼兵が4敗なんだよね。2、4、6発、そう、11の6発。はい、ということで鬼武装が4位ですね。はい、さあ、あの動画を見てる人は DC6 波しか言わない、このマイクは何だと思うんですか。はい、さあ、鬼武装が4位、サムエが3位で、フッチーと、六甲剣が、現在1位、予選の1位と2位の決定のプレーオフですね。はい、出したった勝利を出したった。さあ、というわけで、6個さあ見てまいりましょう。さあ、決勝トーナメントですね、予選3位通過のサメリュウと予選4位通過の、鬼武装ホンダ。さあ、10人の総当たりで上位4人となっております。さあ、まずは3位対4位ですね、順位高い方が、席の指定ができるので、サメリュウが1位で渡っていない。さあ、ではちょっと設定の先変えますね。さあ、では見てまいりましょう。さあ、サムエリュウ対オルソホンダですね。
さあいつも通りの2勝選手でいきたいと思いますよ。裏から昇龍、さあ転がって折り込んで無理やり押すが、さあ決して返せ。昇龍大パン、空爆、これは潰して、あーっとどうだ、まだわからない。最後しかし機動力の差が出る。さあまずサムエが一勝、さあ2試合目、ライフバー。鎖骨を何回も見せるが、さあここで。さあこれでサメがリーチ、あと味方が竜、ああ今度は竜上ターミナルの立ち回りやが、さあやはり波動拳が欲しい。リーチが長いのかよくわからないこのホンダの通常技でございます。さあこれは飛びが通って、さああんまり減らないけども、それでも大事なダメージ減、すごいですね。 100% フルヒットして3割しか減りませんか。さあここでハードランプ、ホンダはねもう少し火力があるといいキャラになるんですが、さあ上がったのはサメ。さあ見てまいりましょう。さあ決勝トーナメントの2試合目です。さあ階段トーナメントになっております。さあ出てくるのは2位通過の藤龍、さあワンピーガーがのワンピーガラが藤龍ですね。そしてツーピーガーのツーピーガラがサメ龍、あーと潰される。さあ波動ランプで無理やり取りに行こうというところだったが、最後波動飛び込んでサメ龍が1ラウンド。お互い裏を取りながら裏を取りながらの立ち回り、さあ画面端押し込んでいるのは藤龍、最後入れ替わって、しかしもう一回入れ替わって、さあ画面端は背負いたくない。あと味方って昇龍が通らず、そしてさあランプが通って取り返したな藤龍、3ラウンド目。あっと、さあ 2B エリアル、さあどこまで行く、そしてで締める、
これはサイコルゴン、あーっと通ってしまう。あーしかし落としていけない、これは落としてはいけない。さあしかし体力は藤井流、さあ一本通ったな藤井流。2段の上、さあ、サザヘリュウがまず波動ランプを通して、あーど、危ない、あーど、どうだ。さあ、中盤にはつなげられるぜ。しかし、さあ、体力追いついて、処理いい反応。さあ、プチリュウがクルージングで一生懸命ゲージを貯める。つなげていく、どうだ。あと飛び返り左足でどうだ、転がって、さあめくり中キック。さあ今のめくりになるかならないか微妙なところでしたが、めくりでしたね。あと折り込んで、まずはわざと受け身を飛ばした感がある。これは盛り込んで、あー食らってしまう、押し返して、どうだどうだ、あー灼熱お手玉。さあ何度か中間一発分ぐらいはあれでいけますからね。あーっと、さあいつの間にかあれですね、色が逆になってます。さあ色が逆になってますが、1ラウンド目、さあビヨってからの確定バー、さっき口1回 F 落としてしまってますからね。さあここは綺麗に完走したいところ。さあですね、こういう時間にですね、あの次回の話をするんですが、皆さんどこでエボがあるのは知ってますよね。エボがあるのあのバージョンがですね申し込んでくれたのでですね、あの申し込んでくれたっていうのはおかしいなんですよ。申し込み制であの開催が決まるっていうなんか不思議な大会でございますが、はい、あーと落とす、落としてしまう、危ないぞ。さあ一本通ったな藤井流。さあそうなんです、あの1月にエボがあったので、取る、あと、さあそれ潰して、あーめぐりが通ってしまう。そして露骨圧の大パン、さあ体力リード藤井流、さあ行くじゃれ、竜巻を通して、あーっと危ない、これはどうする、こかして、さあそして、さあ削り削りいくが、タイムリード、まだ不注意、どうなる、さあ不注意は無理はしない。さあサバイはどうする、あーと間に合わず。さあ勝ったのは不注意、
さあ本日の上水大会決勝を見てまいりましょう。ワンピーガーが予選1位通過のロコゲン、そして対するスピアは予選2位通過、先ほど G3 戦を勝ち上がってきた。さあ内流だが振り向き勝利、お互いゲージを抱えながらの両戦。これは待って、あとこれは飛び交っていくが、これは剣が通していくが、お互いゲージを食べながら大事、そしてロコタツの鎖骨が通って、まずは淵龍、さあ波動が、さあ昇龍を潰して、さあ2ラウンド目は六甲剣がまず早くリード、あと終わってマシンガン2から最後は体育しゃがみ中盤、さあ六甲剣取り返して3番の目、昇龍スタート、そしてこれはガキャンに返す、タグ昇龍、さあおっと、さあ発動して裏回ってくるところまで見えていたの光景、さあそしてタイクオリコ運びからの終わって、さあ六甲剣がまず一勝、さあ2試合目、ていくわ、どれ、さあ亀橋押し込んでいくのは六甲剣、さあこれを割り切ったところを押し込んで、さあ無理繰り返して一本取ったな藤井優、2ラウンド目、さあ折り込んで、まずは海外に変わって今の味右から中上流、ここはおー一回大パン、最後は大勝利を削り、さあ六甲剣はこれでリーチ、勝利昇龍で、さあ潰して、あと、さあエリアルまではいけないが、さあリードしたのは
ローコゲン、チェーチェー投げ、勝ったのはローコゲン。というわけで、本日はローコゲンが優勝となります。